こんばんは、春風旅行者の佐藤でございます。今回はですね、オーストラリアが入国制限を解除したという話を皆様と共有したいと思います。それでは参ります。入国制限解除したんですけれどもですね、条件についてまして、ただし商用目的限定なんですね。観光目的ではまだ入れないという状況が続いているんですね。それではですね、まず最初にオーストリアの新規感染者の状況から見てまいりたいと思います。こちらがですね、上が新規感染者のグラフ、そしてこちらがですね、お亡くなりになられた方のグラフです。最新データがですね、8月の9日ですね。で、新規感染者の方が114名です。そしてお亡くなりになられた方はいらっしゃいません、0人ですね。このグラフ見てもお分かりになると思うんですけども、新規のお亡くなりになられた数はもうほとんど0に近い状況ですね。そして新規の感染者の方の数も、かなり少ない状況が続いていて、抑え込みに成功しているという、そんな感じのオーストリアですね。それでも日本人はまだ入れないんですね。ちょっと悔しいですね。オーストリアというのはですね、このちょっと白抜きした、小さな国なんですけれども、ドイツとかですね、スイスとか、それからイタリアですね、こういった国々、いろんな国々に囲まれている内陸国で、音楽の都とも言われているこの赤い星があるところが、その首都のウィーンなんですけども、そういう、あの国ですね。でですね、7月27日なんですけれども、オーストリア政府がですね、その入国規定というのを改定しました。これはですね、オーストリアの大使館ですね、つまり在京ですね、日本にある在京オーストリア大使館に PDF として、ごめんなさい、 PDF じゃない、ホームページ内に記載されているものなので、その URL をですね、説明欄に貼っておきますので、ご興味のある方は見てみてください。でそれによりますとですね、一応9月30日まではこの規定、改定された規定は有効ですよと、ただし延長する場合もありますのでっていうふうに書いてあるんですね。でそれがですね、日本国籍に関してというところになるんですけれども、その日本人のですね、ビジネスマンとか技術者、同じようなもんですね、お仕事関係の方ですね、それからスポーツ選手とか芸術家などですね、こういった方々は商用目的であれば入国が可能です。スポーツ選手だったらその試合に出るとかですね、芸術家であれば演奏活動とかいうことですね、そういうことであれば入国が可能ですね。ただしですね、その商用目的の証明書というのが必要になるんですね。ビジネスマンの方であれば現地の会社からの招聘状みたいなものですね、もしくはエンジニアですね、技術者の方であれば、例えばその機械のメンテナンスが必要なので、いつからいつまでの間来てくださいっていう向こうからの、そういうレターですね、こういったものが必要であるということとですね、あと PCR 検査が、事前の PCR 検査が必要なんですね。事前の PCR 検査で、もちろん陰性ですね、陰性の診断書、証明書がないといけないんですね。しかもですね、オーストリア入国の72時間前以内です、72時間以内の証明書が必要なので、日本で取るのはちょっとギリギリか厳しいか、そんな感じですね。そういった状況であれば入国が可能ですということなんですね。ただですね、この場合は入国後の隔離というのはありませんと。でですね、7月27日ギリギリ、8月直前になって出てきたのは、これなんでなんだろうとかってちょっとこう考えたんですけれども、やっぱりこの今回の規定でですね、一番恩恵を受けるのは演奏家の方ですね、クラシック音楽の演奏家の方というのはですね、皆様ご存知、ザルツブルグ音楽祭ですね。このザルツブルグ音楽祭が8月1日から1ヶ月間ですね、今年100周年なんですけれども、このコロナの関係でですね、少しスケールを小さくして、行われるんですね。でこの規定が適用されないと、日本人のいろんな有名な演奏家の方ですねが入国できないという状況になってしまうので、もしくはその特別なビザを出しても持っておられる方はいいんですけれども、そういった方でなければ入国できないということもあるので、これは多分日本国籍ではなくて、ある程度の国々の方に関してということだと思うんですけど、こういうふうな措置が行われたんだろうと思います。これに伴ってですね、お仕事関係で行かれる方も、大丈夫ということになりました。ただしですね、じゃあフライトどうなるんだっていうことなんですけれども、フライトはですね、今日本とオーストリアの間直行便が運休中です。飛んでいるんですけども運休中ですね。オーストリア航空っていうのがあるんですけれども、これがですね、10月ぐらいから飛び始めるかもしれないというところ、もしくは来年の夏かもしれないですね。その代わりですね、日系とか欧州系で、ヨーロッパでどこかで乗り継いでいく、またはですね、中東系ですね、エミレーツとかカタールとか
まあ、そういった航空会社を使ってもウィーンとかですね、オーストリアに、まあ、入ることができますので、まあ、フライトの方はですね、ご希望の曜日にご希望の航空会社で行けるかどうかというのは分かりませんけども、フライトはありますということなんですが、まあ、最後これですね、外務省の渡航勧告が、まあ、未だにレベル3中止勧告が出てます、まあ、これはですね、あくまでも勧告であって命令ではないので、例えばそのザルツブルク音楽祭に出なければいけないとかですね、どうしてもこのメンテナンスに行かないとっていう場合にはもうこれは行かざるを得ないので、まあ、この命令ではないので無視していったとしても法的罰則はありません。ただまあご帰国ですね、ご帰国された場合の PCR 検査っていうのはこれも空港で受けざるを得ないので、これはもうちょっと逃げられないですね。でその後ですね、まあ、厚労省からのお願いということなんですけれども、陰性であったとしても14日間の自宅隔離が必要です。そしてまあ陽性であればですね、これはもう入院もしくは療養となってしまいますので、まあちょっとこれはもう別なんですけれども、まあ、陰性であってもやっぱり自宅隔離が2週間必要ということですね。これがちょっとなかなか厳しいところではありますね。まあ、今回はですね、まあ、オーストリアも、まあ、入国に関して、日本人の入国ですねに関して一部、まあ、解除を始めたというふうなご案内をさせていただきました。これがもう少し緩やかになってですね、観光でもいいですよっていうふうになって、またなおかつですね、帰国時の14日間 の自宅隔離がなくなれば、まあ、ご旅行に、お気軽にですね行けるような日も、まあ、近づいてくると、まあ、そのように思います。またですね、新しい情報が出ましたらこちらの動画で皆様にご案内したいと思います。それではチャンネル登録をお願いいたします。ありがとうございました。